ジャパンカーレスキュー。就職したい企業第1位、ジャパンカーレスキュー広報部エリです。それでは新型アクア乗り込みましたので、走行インプレッションいきたいと思います。今回はこちらアップルカープレイをつないで、ジャパンカーレスキューのグループ会社カーメイクフルカーを設定して、ヤフーカーナビを使用しながら行ってみたいと思います。つなぐだけで簡単にアップルカープレイに接続することができました。ヤフーカーナビ、目的地設定、先ほど検索しておきましたので、カーメイク古川ルート線、まあルートはいいですかね、高速優先等はないですので、推奨ルートナビ開始ということで、実際の交通ルールに従って運転してください。エアコンかけたいと思います。ここを押してもつかないので、音声案内を続けます。他の画面に行ってもちゃんと音声案内を続けてくれるということなので、少しだけエアコンかけながら行きたいと思います。マップへ戻ります。では出発します。慣れない車ですので、まだ少し緊張気味ではありますが、こういう時にパナラミックビューモニターいいですね。でもう少し前に、ちょっとお尻がはみ出してしまいまして、今焦っています。ウインカーの音かわいいですね、はい、今回右折する方がたくさんということで進んでいきます。パノラミックビューモニターは10キロ以下で作動です。一応オートにしておこうかなと思います。特に案内何も言ってくれないですね。なんででしょう。マップ右折 30m、 ちょっと手前だからですかね。4号線を行きたいと思います。こういう時に電動パーキングブレーキ、ブレーキホールドがあったらよかったなっていう感じはしますよね。アクアの場合はコンパクトカーということで、街乗りされる方も多いと思うので、信号待ちで結構停止することもあると思うんですが、残念ながら電動パーキングブレーキは不採用ということで、ブレーキを踏んでおかなきゃいけないというのは、電動パーキングブレーキ、ブレーキホールドのついた車に乗ったことがある方であるとちょっと面倒かなっていうところはあるかもしれないですね。使ってない方であれば全然いつも通りのことなので何ら変わりはないですが、その点が残念だったなっていう感じはあります。ジャパンカーレスキュー、今は通常のノーマルモードでスタートしたいと思います。この先4キロほど道なりです。案内のボリューム、音楽のボリュームが一緒にならないので、音楽を今消してはいましたけれども、きちんと音声案内してくれました。干渉し合わないというのはとてもいいと思います。音声案内のボリュームは通常いつでも一緒っていう感じですかね。映像では映ってはないですが、ヘッドアップディスプレイ本当に見やすいです。とっても見やすいです。ここでドライブモードをパワープラスにしてみたいと思います。パワープラスは今ブレーキを踏んでませんが、かなり減速してくれるというものですね、はい、加速も通常モードに比べてグイーンと加速できると、まあ、すごいですね。今の加速力は通常モードでは出ないと思います。普通にもちろん60キロの道路なんで50キロぐらいに加速したんですが、かなり加速力ありましたね、はい、なのでこのパワープラスモードというのは、例えば高速で合流するときですとか、また高速道路で走っていて、高速道路で普通に走る場合はおそらくレーダークルーズコントロールを使うとは思うんですけれども、
追い越かけたいなみたいな時とか、加速ぐんとできるのでとてもいいと思います。減速の力もかなり強いので、あとは山道の下り坂ですとか、そういった時には役に立つかと思います。ただし難点はですね、この街乗りの場合は結構減速の力が強いので、先日店長が運転していて私が助手席に乗って撮影するという場面があったんですが、同乗者はちょっと酔ってしまうかなっていう感じを受けました。もちろん私がスマホで撮影したっていうところもあるんですけれども、減速の加減が通常より強いので、今もぐっと加速減速されましたけれども、今これブレーキ踏んでないです。ブレーキ踏まずにこんなにぐーんと減速しちゃうっていう感じなので、乗ってる人はかなり違和感を感じると思います。同乗してる人がいる場合はちょっと避けた方がいいかなと思います。特にお子さんとか、あとは車酔いしやすい方、運転してないと余計強く感じると思うので、同乗者がいる場合はあんまり使わない方がいいかなというのは個人的な感想です。ジャパンカーレスキュー。10キロ以下に減速しましたので、パナラミックビューモニターも出てきてくれました。こちらパナラミックビューモニターのスイッチは一応10キロを超えていても押せばつきます。でもう一回押すとこういうフロントサイドビューなんかもできたりします。はい、ちょっと運転中は見ると怖いので私は見てはいませんが、こういう表示もできたりします。押せば消えます。結構やっぱ違和感は強いのでドライブモード変えてみたいと思います。ドライブモードエコにしてみました。エコはあんまり実感はそんなにないかな。でも明らかに先ほどよりは加速はしないですね。さっきはもう踏んだら踏んだ分だけどんどん走ってくれそうな感じでしたけれども、このエコについてはノーマルモードとさほど差異はないのかなという感じです。はい、もちろんアクセルをやめてもブレーキはかかりませんので、ブレーキを踏んでください。あとハイブリッド車ということで結構ブレーキはギュンとかかりますのでご注意ください。今回アクアはガソリン車の設定がなくハイブリッドモデルのみとなってます。 2WD のハイブリッド FF または E4 です。ちょっと雨が降ってまいりまして、はい、ゆっくりめなのでエコモードです。本当にこのパナラミックビューモニターとってもよく見えてると思います。すごく見やすいですね。少しちょっと加速しながら右車線に私は入りたいと思います。ノーマルの方がエコよりももちろん加速力ありますね。ハイブリッド充電不足のため EV モードが解除されましたということで、割とやっぱり車速が上がってくると右方向です。割と車速が上がってくるとエコモードは EV モードは解除されますね。間違えたらどういう風に Yahoo カーナビは表示し直してくれるのかというところも見ていきたいと思います。普通に道を間違えました。はい、もう右折レーンに来てしまったのでここは曲がりたいと思います。ジャパンカーレスキュー。パノラミック
ックビューモニターを運転中出すか出さないかっていうのはちょっと気が散るような気がするところもあるので、必要な時に押して出すというのもいいかもしれないですね。今オートモードになってるので10キロ以下になった場合は自動で出してくれます。まもなく右方向です。はい、ちょっと道を間違えまして、ここは今ゾーン30と出てます。はい、あ、でもちゃんと、ね、およそ700メートル先左方向です。進行方向に固定もできると思うので固定したいなっていう感じしますよね。曲がった時に違う方向になるとちょっと分かりづらいんで直したいなと思います。そういうこともやっぱり Apple CarPlay でもできるっていうのはいいですよね。およそ300メートル先左方向です。まもなく左方向です。結構しっかりと案内してくれますね。通常のカーナビと変わんないと思います。左方向です。ここで、ね、この方角マークを押すと 3D にすると進んでる方向にカーナビの上を向けてくれると。これいいですね。この方いいですね。ちょっとなんか下向きに進んだり横向きに進んだりするとちょっと不安になるので 3D にすることで画面の上向きに走ってくれます。低速で走ってる時はエンジンとっても静かだと思います。はい、やっぱりハイブリッド。およそ300メートル先右方向です。その先斜め左方向です。まもなく右方向です。その先斜め左方向です。右方向です。左方向です。このロードサインアシストがカラーヘッドアップディスプレイにしっかりと表示されるので速度超過がなく走れると思います。右方向です。はい、ということで到着いたしました。中立式のシフトの上に慣れていませんでちょっと失敗してしまいます。はい、でも本当にやっぱりバックカメラもとっても鮮明なのですごく見やすいです。はい、 OK です。ここでパーキングもこれです。間違えないでください。はい、それではカーメイクに到着しました。